AOE 情報局の砦要だ。ジャンヌ・ダルク文明を始めよう。今回は英雄ユニットのジャンヌ本人とこの文明の育て方、軍の組み立て方を初心者から使い方を整理したい中級者までわかるように解説する。レベル2で弓か戦士、レベル3で仲間、レベル4で奥義を選ぶ。何を選ぶかで攻め方そのものが変わる。主役1人の操作が内政、戦闘、軍編成、次の攻め地まで変える。英雄をどこで育て、いつ戦わせるか、その勝ち筋を見ていこう。文明としてのジャンヌ・ダルクを一言で表す。英雄の経験値を次の軍編成へ変える文明だ。この駅士、アーバトリエ、6つの進化ランドマークなど、フランスと共有する要素は多い。しかし、フランスと同じ感覚で使うと、重要な違いを見落とす。英雄ユニットのジャンヌ本人が暗黒時代から盤面にいる。経験値をため、レベル2で戦い方、レベル3で仲間、レベル4で奥義を選ぶ。一方で、シアフランスの安い資源回収建物、時代ごとの町の人高速生産、無料の近接攻撃研究、安い天守と生産値引きまで、そのまま持つわけではない。ほういい。ジャンヌ側の内政ボーナスは、経済テクノロジー 35% 割引と交易だ。交易所は開始時から見え、商人は食料、木、金から搬入資源を選べる。つまり、この駅士だけを見てフランスの足と考えるより、英雄の成長を中心に、安い経済研究と交易をどう並べるかを見る。ここから英雄ユニットとしてのジャンヌ本人をレベルごとに見ていこう。レベル1は、村人型。食料、木、金、石を集め、建物を建てられる。建設速度は通常より 33% 速い。経験値は資源採集、建物建設、イノシシ、政治、戦闘参加、そして時間経過で得る。中でも建設は他の作業より経験値が多い。だから序盤は家、採掘場、進化ランドマークなどもともと必要な建物へジャンヌを参加させる。経験値のためだけに不要な建物を増やすのではない。必要な内政を進めながら次のレベルへ近づける。ただし英雄だから前へ出し続ければいいわけでもない。レベル1は戦闘が弱い。倒されても街の中心で復活できるが、戻るまで経験値、能力、徴収、視界を本体へ届けられない。復活できることと倒されても損がないことは別だ。序盤は仕事をさせ、危険な接敵では街の人より一歩早く退く。500経験値でレベル2の2択が来る。弓ルートは離れた位置から戦う遠隔形態。単体へ高いダメージを与える能力を得て、竿兵など装甲の薄い相手を狙いやすい。一方、非常兵に詰められると危険だ。この騎士や僧兵の後ろへ置き、敵の高価な一体、逃げかけた一体、こちらを止める僧兵を狙う。戦士ルートは、両手剣を持つ重装近接形態。周囲へ範囲ダメージを出し、歩兵が密集する場所を崩しやすい。ただし、重装だから無敵ではない。土兵、騎士、ランサーへ正面から長く残すと失いやすい。弓か戦士かは、好きな見た目だけで決めない。敵の主力がこちらへ近づいてくるなら、後ろから1体ずつ削る弓。敵の槍や警歩兵が固まり、こちらのこの騎士を止めるなら、範囲攻撃を当てやすい戦士。選んだ後は、能力の対象と逃げる方向まで一組で決める。さらに500経験値で、レベル3。ここでは、ジャンヌ本人の弓か戦士とは別に、呼び出す仲間を選ぶ。歩兵の仲間は、兵舎で作れる頑丈な歩兵だ。必要資源は、食料が150、金が40だ。騎兵へ追加ダメージを持つため、この騎士の進路を塞ぐ槍の処理に向く。ただし移動は遅く、騎士、ランサー、土兵が苦手だ。騎兵の仲間は、騎兵育成所で作れる高速騎兵。食料180、金20、土兵への追加ダメージを持ち、襲撃、側面攻撃、逃げる遠隔兵への追撃に向く。僧兵と近接戦闘には弱い。どちらを選んでも、最初に3体をジャンヌのそばへ招集する能力を得る。耳の保護、ステージ大事だ。仲間は、ジャンヌ本人と同じ役割へ揃える必要はない。戦士型ジャンヌの前へ歩兵をさらに重ねることもできる。弓型ジャンヌを守るため、騎兵で敵の土兵へ回り込むこともできる。見るのは、本人のルートより軍全体の不足だ。敵の槍でこの騎士が止まるなら歩兵。敵の土兵が本人や重装軍を削るなら歩兵。上司の保有研究まで入れると、ジャンヌの体力とダメージが 25% 上がり、走行が1増える。仲間の体力とダメージも 20% 上がる。ジャンヌと仲間を主力にするなら、法律協会で上司に入ってすぐ、安く研究を通す価値が上がる。さらに500経験値で、最後のレベル4。1つ目は、仲間の数を増やす式型。招集する仲間が7体へ増え、味方1体を大幅に強化する奥義を得る。
選んだ仲間の役割が敵編成合っていて、正面の人数と質を一気に増やしたい時に向く。2つ目は火薬型。召集は仲間3体と強力な大砲1門になる。さらに周囲の味方の攻撃速度を大きく上げる奥義を得る。建物、天守、旗へ火力を集中し、短い時間で突破したい時に向く。指揮型は仲間の役割を太くする。火薬型は大砲と周囲の攻撃回数で突破口を作る。レベル4へ到達したら、強そうな方を反射で押さない。敵の主力を倒すために人数が必要か。建物を割るために火砲が必要か。奥義を使った後、どこへ押し込み、どこへ戻るか。この3点を決めてから選ぶ。ジャンヌが特殊だからこそ、通常軍の役割も整理しておこう。漁師の近衛騎士は、食料140、金100の重騎兵。突撃が成立した後、5秒間ダメージが3上がる。町の人を逃がし、敵の槍を集め、ジャンヌの能力を当てる場所を作る。槍の正面へ停止せず、突撃、5秒、離脱を一つの周期として使う。上司のアーバトリエは、重装への対抗を担う遠隔兵。ジャンヌの戦士型や近衛騎士だけでは削りにくい敵の重装を後ろから攻撃する。敵の騎乗兵に詰められやすいので、近衛騎士仮装で横を守る。大砲はボンバード砲の代替となる火砲。建物と硬い標的を攻める。西欧の火薬型ジャンヌや砲兵ランドマークと組み合わせるときも、大砲だけを前へ出さない。視界、護衛、退路を先に作る。英雄、仲間、近衛騎士、アーバトリエ、大砲。全部を同時に揃える必要はない。ジャンヌの選択で一つ役割を作り、通常軍で残りの穴を埋める。領主進化は、騎兵学校か商工会議所。騎兵学校は騎兵育成所として働き、すべての騎兵育成所の生産を 20% 早める。近衛騎士とジャンヌで早く接敵したい時の選択だ。商工会議所は市場として働き、経済テクノロジーを研究するたび、無料の承認を得る。安全な交易線があり、35% 安い経済研究と交易を一緒に伸ばすときに選ぶ。上主進化は、王立協会か組合所。王立協会は固有研究を 30% 安くし、時代要件を無視する。ジャンヌと仲間の強化を急ぐ選択。組合所は、選んだ資源を時間で蓄える。英雄軍を直接強化するより、次の資源の山を作る選択だ。西欧進化は、砲兵学校か赤の宮殿。砲兵学校は強化火砲を作り、火砲の生産と研究を早める。赤の宮殿は天使として働き、強いアーバレスト攻撃で拠点を守る。レベル4の火薬型で工場を押すなら、砲兵学校。重要地点を守り、ジャンヌの軍が別方向へ動くなら、赤の宮殿。建物だけでなく、完成直後にジャンヌへさせたい仕事で選ぼう。ここまでを初心者向けの4つの確認へ落とし込もう。これは何分何秒に何人という完成済みの定石ではなく、現行仕様から組み立てた判断フレームだ。序盤から見る4つの確認を持ち返してほしい。1つ目、ジャンヌは今必要な建物を建てているか。家、採掘所、進化ランドマークへ参加させ、内政と経験値を同じ行動で進める。2つ目、領主へ入った直後、鉄壁する道と交易を守る道のどちらがあるか。早い近衛騎士なら騎兵学校、安全な長い交易線なら商工会議所。3つ目、レベル2の能力を誰へ当てるか。単体を狙う弓か、密集を崩す戦士か。能力を使う前に敵の騎兵、槍、挙兵の位置を見る。4つ目、レベル3の仲間で軍の何を補うか。槍処理の歩兵か、土兵へ回り込む騎兵か。兵舎と騎兵育成所のどちらがすでにあり、追加生産を続けられるかも見る。順番は、必要建物、進化後の道、能力の対象、軍の穴。秒数ではなく、この4つを崩さない。ここで現行パッチの上位試合から序盤の実例を見よう。上位10人の時点でジャンヌの候補は見つかった。ただし、公開試合記録が残る陸上戦を3選手へ分散するため、13位まで広げた。対応したのは、順位5位、7位、13位の3選手、合計5試合だ。共通していたのは、領主進化と最初の騎士。5試合すべてが騎兵学校で領主へ進み、完成の中央値は4分42秒。5試合すべてで近衛騎士を出し、最初の育成完了は中央値5分12秒だった。ここまでは、ジャンヌと近衛騎士で領主の主導権を作る固定格と見ていい。しかし、その後は一つの正解へ揃っていない。未兵育成所から弓兵を足した試合が2つ。2つ目の町の中心へ進んだ試合も2つ。暗黒時代から兵舎と僧兵を入れた試合は1つだけだった。つまり持ち帰る形は4分台の騎兵学校、5分台の近衛騎士までを核にして、その後を相手へ合わせることだ。敵の槍が増えるなら、弓、騎士で時間を作れたなら、2つ目の町の中心、速い騎兵戦が見えるなら、槍を先に混ぜる。
この5試合は全て勝利例なので、勝率や勝因を示す標本ではない。定石の断定ではなく、上位体で実際に分かれた判断の例として使おう。では領主時代にフランスと正面からぶつかると、この騎士の数で負けるのか。結論は、必ず負けるという事実はない。ただし、純粋な騎士量産競争はフランス側が有利になりやすい。原因は、騎兵学校や近衛騎士そのものではない。騎兵学校の全騎兵育成所 20% 高速化は両文明で同じ。近衛騎士も食料140、金100、育成35秒、漁師の基礎性能まで同じだ。開始時もジャンヌ側が最初から農民1人分少ないわけではない。確認した8試合は全て農民5人と村人型ジャンヌ1人。開始時に資源を集められるのは合計6人だ。ただしジャンヌが戦闘形態になり前線へ出ればその1人分は最終から抜ける。さらにフランスは暗黒と漁師で町の中心の作業速度が 15% 速い。通常は20秒かかる農民の生産が連続生産時はおよそ17秒半になる。時間とともに農民差が開く。粉引所、伐採所、採掘所もフランスは木材25、ジャンヌ側は木材50だ。漁師へ入ると、フランスは近接攻撃プラス1の研究も無料で得る。ジャンヌ側は研究できるが、自動ではつかない。つまり同じこの騎士を出しても、フランスは農民数、序盤の季節役、無料攻撃研究で、次の騎士と交換性能を支えやすい。上位5試合のうち、対フランス戦だけが暗黒29秒で停車、1分3秒から徴兵を出していた。その試合は、ジャンヌ側が5分18秒に騎兵学校、5分49秒にこの騎士、フランス側は5分23秒に騎兵学校、5分59秒にこの騎士だった。先に騎士を出したのはジャンヌ側だ。それでも5分23秒までに町の中心から完成した農民は、ジャンヌ15人に対してフランス18人だった。これは活動中の最終人数ではなく、育成完了数の比較だが、フランスの内政差が騎士数へ変わる前の兆候は見える。対策は、この騎士だけで同数交換を続けないこと。傭兵で敵騎士の進路を止め、こちらのこの騎士は突撃と離脱。ジャンヌ本人は単独で敵騎士へ差し出さず、能力を当てて全軍の交換を有利にする。先に僧兵を出す形は、対フランスの有力な分岐だが、反則は1試合。毎回の固定オーダーではなく、相手が速い騎士を重ねる時の回答として持とう。最後に弱点。1つ目は、ジャンヌ本人への依存だ。倒されても復活できるが、戻るまで能力、徴収、視界、経験値の進行が止まる。非戦闘回復があるので、低体力のまま次の正面戦へ戻さず、一度離して回復させる。2つ目は、編成の噛み合わせ。この騎士と騎兵の仲間を増やしすぎれば、槍が重い。戦士型ジャンヌと歩兵の仲間を固めすぎれば、土兵と範囲攻撃を受けやすい。本人のルートと仲間を同じ役割へ重ねた時ほど、通常軍で相性を補う。3つ目は、フランスと同じ内政だと思い込むこと。安い経済研究はある。しかし、新フランスの安い資源回収建物、町の人高速生産、無料近接攻撃研究、選手の値引き影響まで流用しない。AUA 操作量を使うほど、町の人生産、家、資源配分を忘れやすい。ジャンヌが強くなっても、軍と内政が止まれば、次の波は細い。ジャンヌダルク文明の要点は3つ。レベル1は、必要な内政と建設で経験値を作る。レベル2は単体を狙う弓か密集を崩す戦士かを敵編成で選ぶ。レベル3と4は軍の穴を埋める仲間と次に突破する方法を選ぶ。この騎士、アーバトリエ、大砲、安い経済研究交易はその選択を支える道具だ。ジャンヌ一人で全部を倒す文明ではない。英雄が答えを選び、軍全体でその答えを完成させる文明だ。戦場ではジャンヌの経験値だけでなく、敵の槍、土兵、建物、そして自分の次の生産施設を見よう。それでは次の文明解説で会おう。